どうもどうも、東京どうも。はい、今回はですね、カクテルセブンデイズというイベントがありまして、それについてね、ちょっと発表と、それのオリジナルカクテルを発表します。で、カクテルセブンデイズなんですけども、10月1日から31日まで1ヶ月間ですね、バーホッピングしていろんなバーを楽しんでいただくっていう企画になっています。参加店舗が72店舗あって、いろんなカクテルを楽しみましょうという企画になっております。詳しくは概要欄にね貼ってあるので、ぜひご覧ください。それでは始めていきましょう。はい、完成しました。このズブロッカを使ったカクテル、ギガフカというのは、楽器の名前でして、ズブロッカというのはポーランドで作られているんですけれども、ポーランドでもう世界最古というね言われているぐらい古い、楽器の一つでして、伝統的な楽器になっております。ズブロッカの、作られているホドラシェというところとね、マゾフシェというところでしかその楽器は使われてないという、今はもうね貴重な楽器の一つになっております。そういう意味を込めて作ったカクテルになっております。はい、名前はリガフカというカクテルでございます。どうぞお楽しみくださいませ。では自分で作ったリガフカをいただきたいと思います。ポーランド語で乾杯を。ナ・ズドロビーチー。はい、いただきます。うん、とてもフレッシュな洋梨感とグレープフルーツの相性がバッチリで、そこにズブロッカのね香りが、バイソングラスって言って中に草が入ってるんですけれども、それがすごいあの桜餅のような香りを特徴のお酒になっているので、その良さが出てていいカクテルができていると思います。はい、ありがとうございました。チャンネル登録といいねボタンをぜひよろしくお願いします。